どうも、なおや TV のなおやです。嘘ですよ。はい、アダルチルのなおやです。こんにちは。今日はですね、皆さんにちょっとやってもらいたいってことではないんですけど、ちょっと僕からの、アドバイスをしたいと思います。くしゃみしたい時とかって、したくなる時とかってありますよね。そういう時やっぱ恥ずかしくて、よく我慢してちょっとみたいな感じですると思うんですよ。僕がいつもやるのは、恥ずかしいけどちょっとね、その恥ずかしさを笑いに変えたらすごい面白いと思うんですよね。今くしゃみをもう勢いよくするので、ちょっと僕みたいに頑張ってしてください。これやばいわ。ちょっとやばい。鼻水止まんなくなった。今ね、もう一回やるけど見ててね。やばい。やばいわこれ、本当にちょっと、いやなんかやばい。ちょっとくだらないけどね、ちょっとね、面白いでしょ。いやこれすごいわ。わざとらしく見えるけどね、体感してるとこですごいやばい。僕が言いたいのは、ほんと綺麗にねちょっとやりたかったんだけど、よく鼻かゆくなってね、くしゃみとかしたい時ってヘクシューってやっぱするんだけど、ちょっと我慢したらちょっとねみたいな感じになって、ちょっと今日ね出かけてたんだけど、そういう状況になったんだよね。くしゃみしたんですよ。だからやっぱりね、くしゃみする時は本当表で本気でクーンってヘクシューってもう大きい声出してやった方がいいと思いますよ。これはねやっぱ恥ずかしいのもあるけどね、やるべきだと思うんだよね。みんな僕の真似してくしゃみは思いっきり全力で出してください。本当にこれはもう手当てでもいいから。今ねちょっとこの鼻にやったせいでね、やばい、すごいめっちゃ鼻がめっちゃ痒くなってきてね、すごいやばいんですけど、ちょっとね好意に出すって難しいんですよね、やっぱなかなかくしゃみってね。皆さんもちょっと真似はしないでいいんですけど、こいつ何やってんのこいつみたいな感じでちょっと僕の方見てください。また次回はなんか別の、そうだな、なんでもいいや、おやすみなさい。